皆さんこんにちは。ソメイ鍼灸整骨院のソメイです。それでは肋骨骨折の時の咳や痛みの解消法をご紹介いたします。肋骨を痛めた時は日常生活が本当に大変です。深呼吸の時の痛み、寝返りの時の痛み、腕を上げた時の痛み、その中でも特に咳やくしゃみなど瞬間的に強い力が加わって激痛が起きたりします。そこでその激痛が少しでも和らぐ方法をご紹介したいと思います。まず咳、くしゃみが出そうになったらすぐに痛めた肋骨部より広めに手のひらをあてがいます。そして軽く肋骨を包むように手のひらを絞って、そこからさらに脇を軽く締めていくと、普通の咳くしゃみをするよりかなり痛みがマシになってきます。この方法は深呼吸時痛や寝返り痛などの時にも効果があるので、ぜひ試してみてください。詳しくはソメイ鍼灸整骨院までお気軽にご相談お問い合わせください。